今回泊まったこちらのお宿、本当に素晴らしかったです。客室はすべて専用の温泉露天風呂付き。夕食も朝食もビュッフェスタイルで豪華な食材がたくさん。そしてお部屋から見える景色も本当に綺麗で、滞在中ずっと癒しを感じられる時間でした。そんなお宿、箱根小涌園天湯をご紹介します。フロントでチェックインを済ませたら早速お部屋に向かいます。今回宿泊したのは露天風呂付き最上階客室。部屋に入ると大きな窓越しに広がる自然の景色が目に入りました。畳の床に低めのセミダブルベッドが2台。和の要素を取り入れたモダンな内装です。枕元にはコンセント、照明スイッチ、AI スピーカーが配置されています。ベッドの奥にはロフトのような畳スペースがあり、座って景色を眺めたりゆっくり過ごすこともできます。テレビはインターネット対応で YouTube なども楽しめます。また最上階客室にはマッサージチェアも備えられていて、自由に利用できるのも嬉しいポイントです。バルコニーに出ると信楽焼の天毛風呂があります。天湯では全客室にこのような露天風呂が備えられています。肌に優しく体が芯から温まります。泉質はナトリウム塩化物泉とのことです。お水を加えて温度調整もできるので、自分にとってちょうどいい湯加減でゆっくり過ごせます。テラスには目隠しもあり、周囲を気にせずに過ごせます。朝の光や夜の静けさの中で時間を忘れて入浴できるのが印象的でした。隣にはハンギングチェアも設置されています。ここに座って自然の音に包まれながら過ごすのも良さそうです。ちなみに窓からは箱根の大文字駅の跡も見えました。毎年8月に開催される伝統行事で山に大の文字が灯されるそうです。室内に戻りまして、滞在中に使える設備もご紹介していきます。クローゼットには羽織や浴衣、旅靴下のほか上下セパレートの館内着も用意されています。館内にドレスコードはなく、リラックスした服装で過ごせるのも嬉しいポイントです。下段には金庫も設置されています。続いてはお茶コーナー。カップやドリップコーヒー、緑茶、ペットボトルの水などが揃っており、電気ケトルも完備されています。冷蔵庫は空で自由に使える仕様です。洗面台にはクレンジング、洗顔料、化粧水、乳液など基礎化粧品も一通り揃っています。アメニティは収納ボックス内にあります。歯ブラシやコットなど必要なものがしっかり揃っていました。洗面台の向かい側には床具も用意されていました。シャワールームも清潔で露天風呂に入る前後に便利です。3灯類も基礎化粧品と同じブランドで揃えられていました。最後にお手洗い。独立タイプで空間もゆったりめです。お部屋の紹介は以上になります。続いては館内にも色々と見どころがあったので順にご紹介していきます。まずご紹介するのは5階にあるロビー。広めの空間で落ち着いた雰囲気でした。ロビーの入り口から奥に進むとウェルカムドリンクとスイーツのコーナーがあります。ドリンクの種類も豊富でルイボスやローズブレンドなどハーブティーも数種類あります。その横には箱根名物の温泉まんじゅうや色とりどりのアルヘイトンも。近くにはお子様用のアメニティもありました。またロビーのすぐ隣には足湯スペースもあります。足湯の目の前には箱根の木々がすぐそばに広がっていて、その緑を眺めながらゆったりと温泉に浸かれます。すぐ近くには水場に空や山が映り込む鏡のような天遊テラスとフォトスポットになっていて、立ち止まって写真を撮る方も多かったです。従業員の方が写真をお撮りしましょうかと声をかけてくださる場面もあって、温かい気配りがとても印象的でした。館内にはちょっと嬉しいサービスもあります。従業員の方から専用コインを受け取るとセブンティーンアイスの1つ無料でもらえます。続いて大浴場のご紹介です。5階と6階には男女入れ替え制の大浴場があります。6階の浮雲の湯はインフィニティ露天風呂が魅力です。
箱根外輪山を望むことができて、その景色を眺めながらの温泉は本当に贅沢な時間でした。5階の車沢の湯は緑豊かな森に包まれた露天風呂です。目の前には古くからこの地で親しまれてきた御坊の滝も流れていて、その音を聞きながら静かにお湯に浸かる時間はとても心地よかったです。浴場内は撮影禁止のため今回は映像でご紹介できませんが、どちらも広々としていて開放感たっぷりでした。男女入れ替え制なのでどちらの浴場も楽しめるのが嬉しいポイントです。1階の渓谷庭園もぜひ立ち寄ってみてください。今回は夜と朝どちらの時間帯も訪れてみました。夜はライトアップされた庭園がとても幻想的です。朝は鳥のさえずりとともに自然の中を散策する爽やかな時間でした。箱根の大神様を祀る箱根温泉神社へ向かう小道もあり、心が洗われるような静かな散策が楽しめます。最後は同じく1階にある天遊サバー&ラウンジです。庭園に面した落ち着いた雰囲気のラウンジです。ラウンジ内にはドリンクやちょっとしたスナックの他にデザートもいくつか用意されていました。中でもこの日のデザートはとっても美味しくてついゆっくりしてしまいました。ドリンクはスパークリングワインなどのアルコールのほか、ブドウジュースなどのソフトドリンクも揃っていました。気分に合わせて好きなものを選べるのが嬉しかったです。ラウンジは通常有料模様ですが、今回は1級のダイヤモンド会員特典で利用できました。館内をのんびりと楽しんだ後はいよいよお楽しみの夕食へ。5階のダイニング箱根でいただきます。食事の開始時間はあらかじめ決められていますが、時間ギリギリに行くと入り口に行列ができてました。少し早めに行くとスムーズに案内してもらえると思います。夕食はうまいようが揃ったビュッフェ形式で料理の種類もとても豊富でした。全てをご紹介するのは難しいのですが、印象に残ったものを中心にご紹介していきます。まずはお寿司コーナーから。ネタは本マグロの赤身、中トロ、ブリヒラの3種類と巻物が1種類。どれも新鮮で美味しくて思わずおかわりしてしまいました。ステーキはその場で切っていただけます。焼き加減もちょうどよく柔らかくてジューシー。伊勢海老やアワビの姿焼きなど贅沢な海の幸も用意されていました。好きな具材を乗せて作るオリジナル海鮮丼のコーナーも、なんといくらがかけ放題で見ているだけでもワクワクします。気づけばついつい盛りすぎてしまいました。天ぷらはライブキッチン形式で揚げたてをその場でいただけます。アニボーやレンコンに加えソフトシェフクラブやブロッコリー、マコモダケ、カブなどちょっと珍しい食材も揃っていてどれもサクサクで美味しかったです。他にもうなぎやビーフシチュー、ポテトなどどの世代でも楽しめるメニューが揃っていて幅広く満喫できました。サラダコーナーも充実していて色鮮やかな野菜が並んでいました。ドレッシングやトッピングも豊富で旅先でもしっかり野菜が取れるのは嬉しいですね。サラダの近くには冷製料理のコーナーも。ミニトマトとチーズの前菜や伊勢海老の冷製、色とりどりのオリーブなど見た目も華やかです。デザートも種類豊富でどれも見た目が可愛らしいものばかり。今回はこちらの色とりどりのフルーツが乗ったケーキをご紹介します。ふわっと軽い生地とみずみずしいフルーツの組み合わせがとても美味しかったです。夕食を終えた後は部屋に戻ってゆっくりと過ごしました。旅先ならではの何もしない贅沢な時間。いつの間にかぐっすりと眠っていました。そして翌朝、この部屋からは朝日が綺麗に見えるんですよとおかみさんが教えてくれていました。実際は少し雲がかかっていましたが、切れ間から見えた光がとても綺麗で、窓から差し込む柔らかな光にまた癒される朝でした。朝食も夕食と同じく5階のダイニング箱根でいただきます。
朝食は時間の指定がないため、特に8時から9時の間は混み合うそうです。朝食も和洋様々な料理がずらりと並びます。まずは自分で作る三階丼から。夜にも海鮮丼コーナーもありましたが、朝は具材が少し変わっていました。そしてなんと朝もイクラがかけ放題。新鮮な海の幸を好きなだけ乗せて贅沢な一杯をいただきます。その隣には本マグロの兜がドーンと飾られたマヨネーズ和え。朝から迫力満点です。そして朝からまさかのカニ。贅沢すぎる一品にちょっと驚きました。おでんは天佑のオリジナル。地元小田原の練り物や旬の食材が楽しめます。魚の煮物盛り合わせや桜エビの厚焼き卵も。優しい味付けが朝にぴったりです。オムレツはライブキッチンで好みに合わせてトリュフやチーズを混ぜてもらいます。ふわふわの仕上がりで朝から贅沢な気分になれます。クロワッサンや食パンなど様々な種類のパンも並んでいます。甘く香ばしいフレンチトーストは外はカリッと中はふわふわ。サラダコーナーの隣にはゴールドミートやヨーグルト、フルーツも並んでいました。色鮮やかで朝にぴったりのさっぱりメニューです。ドリンクやドライフルーツも用意されていました。朝からカレーもありました。スパイスの香りで目が覚めます。日本の朝ごはんの定番、納豆や温泉卵のほか、佃煮やキムチ、梅干しも。ご飯はどんどん進むラインナップです。食後のデザートには地元卵を使ったプリンや水ようかんが。朝から大満足です。朝食をいただいて部屋でゆっくり過ごしていると、気づけばもうチェックアウトの時間になっていました。今回の滞在はとにかく癒しの一言でした。客室には専用の温泉露天風呂があって、好きな時に好きなだけ温泉を楽しめます。そして夕食も朝食も種類豊富で豪華なビュッフェ。特に海鮮丼やステーキは本当に美味しくて忘れられません。館内には足湯やテラスなどのんびりできるスポットもたくさん。心も体もゆったりと満たされる時間を過ごせました。今回の宿泊は一休 .com のプランで夕朝食付き1泊2名で96,800円でした。チェックインは通常15時からですが、この日はたまたま少し早めにお部屋に案内していただけました。もちろん毎回そうとは限りませんが、こういうサプライズは嬉しいですね。チェックアウトは通常11時までですが、一休のダイヤモンド特典で12時まで滞在可能に。ゆっくり朝を過ごせたのも魅力でした。箱根小涌園天佑へのアクセスです。車ですと東京方面から東名高速を経由しておよそ1時間、電車では都心から2時間程度で到着します。箱根には道中で立ち寄れる観光スポットもたくさんあります。観光と合わせて訪れるのもおすすめです。箱根湯本での食べ歩き動画もありますので、よかったらそちらもご覧ください。動画が参考になった方はいいねやチャンネル登録もお忘れなく。ゆずログが行ってよかったと思えるきっかけになれば嬉しいです。